体どういうことかっていうと、人ってその幸せ、健康になるってイコール幸せになると置き換えられるんですけど、幸せの定義も健康の定義も人によって違います。もちろん、初回にお話しした魂の健康、心の健康、体の健康、それが調和されて社会的な健康ということでお伝えしましたけど、自分はこの状態が健康だっていう状態も違うし、幸せっていう状態も人によって違います。だから幸せって例えばすごいお金持ちになってその豪邸に住んでゴージャスな車に乗ってブイブイ言わせるみたいな